友達もいます。これ久保田渡辺海君さあ若いで撮った5年ぐらい前かね。お違うもっと前だもっと前になっちゃうんだけど、だからちょっと大人びたねっつってさ、高校生ぐらいだったんだよ。その子
ました。すいません。どうもどうも。今日持ってきたの？昨日来たんだけど、今日117でドナークラブに貼って今会場入ったとこ。またよろしくどうぞ。お願いします。お願いします。活動っていつから始めたんですか？なんで？何に影響されたんですか？そもそも車とかバイクとか大好きなんあ、ですそうなんです。そっち系からね。でやりたかったんですけど、結局オークションぐらいしかないじゃないですか。近くでやってないで運賃が高くてやめてたんです。たまたまオークション見てたらうちから50キロぐらいの隣ぐらいの町でやってる人もいて、それから始まる。わけわかんないでしょ。わかんないですよね。あ、動いた。ようやく何年ぶりやとダメだね。何年かぶりですよね。あ、いただきます。そうちょっとまあ話してきなさい。なんかゴミがあったら何が売れても白井さんが後で回した時にね、現場で見れるってのがいいさ。いや、本当、みんな言ってる。みんな言ってますよ、本当に。そりゃそうやで、吉岡さんね。ねえ、本当だよね。話ができるってのはこんな嬉しいことないやん。それからや、白鸚記の話が。それから今ね、俺もちょっと話したんだけど。渡辺さん、調子いいね、相変わらず。どうも。調子いいですね。最高です。最高です。ね、機械が調子いい。俺らはいまいち。あ、そう。原因わからんでもうやめたんだもん。会長、どうも。渡
た行きます。はい。終わっちゃった。何やってたの？ウィリーでもしてたの？あ、ウィリーしそうだった。さすがナッキーだ。あ、ごめんなさい。ありがとうございます。毎回ありがとうね。毎回見てる。